さあ、ってことで見てきました。今日はめちゃくちゃ立派なね、本堂が本当に立派なところ、お寺でしたね。本堂がすごく見応えがあって、本堂と、その横のところ、名前、今ワード聞いて忘れちゃったけど、のところとかが国宝に指定されているということで、ね、江戸時代中期くらいかな、ね、作れたのがそのまま、まあ、復元、の修繕とかは入れてっていう形らしいですけど、すごいですね。さあ、で、足元、片カボアイス、片カボアイスだけ買ってこうかな。なんかね、雨が降ってきそうなんでね、やっとそのあたりだけね、あれですよ。アイスは買ってきそう。これ売ってんだ。さあ、いただいてきました。片カボアイス。美味しかった。あれとね、ベリーのアイスがね、もう中に入ってるっていうね、やつだったんですけどね。あのね、もうね、ちょっと中でいただいてきましたけど、ね、まあちょっと涼み、鈴みたいにね、のもありました。ちょっとムシッとしてますからね、今。うん。そういうふうにも何よりもですね、今、ちょうどそのアイスをね、いただけますかって入ってたらね、ラジオが長いってね、ご主人さんがラジオ聞いてたんですけどね、すっげえタイミング悪い時に行っちゃいましてね、甲子園見てた方なら思い出せるかな。ちょうどね、3回戦、慶応と広島工場、のね、広島工場高校の、3回戦やってたんですけど、9回裏の、満塁かな、の場面ですね、のところにカラカラって入ってっちゃったんで、んと思ったら、ラジオ聞いとったら、9回裏、ツーアウト満塁って、んさよならチャンスって言っとるで、んって、あ、これは、非常にタイミング悪いとき言っちゃったなと。ということで、悪いタイミングで行っちゃったなと思ったけど、そのまま用意していただいてたんで、私もちょっと続き気になったんで、さすがにね。で、今、とりあえず、10回表にね、慶応が3点取ったんで、これが決まったかなっていうね、ちょうど食べ終わったんでね、これは決まりかなということでね、私もちょっと追い込ましてきました。まあね、この後ね、七尾の方まで回らないといけませんからね。結構意地がになったんじゃない？で、あれですね、デカロウソクってなってますから、ね、本堂にあったらでっかいロウソク。人よりもでっけえ。とんでもないどでかいロウソクがあったんですか。あれ、本物のロウソクなんですよね。デカロウソクのお寺ってなってるってこと。そういうことか。ああ。いや、すごいものが見れた。いや、すごいのが見れたよ。ということで、何やかんやでじっくり見ましたね。で、しかも、なんとこれ、どうも、そろそろ雨が降ってくるらしいんで。っていうか、当たってきた。この絶妙なタイミングで。よし。ちなみに今ここに止めてね、歩いてきましたけど、無料で相方やって止めてましたけど、参拝用の駐車場、さっき登ってたところの先に駐車場があって、そこも無料で止めれるらしいんで、そこをね、もう第一スポットで、見に来たいよっていう方は、そのまま直接行っちゃえば OK です。無料駐車場にそのまま係さんが案内してくれるんで、登れば省けますけど、まあ、ここから登れば、そのアイスも食べれますし、なんかさっきの気象台のところもなんか、乗れるのかななんか、ちょっとわからなかったんですけど、意外と無料ところはやめたけど、ちょっとそっちまで回ってると、もう1時半ですからね。いや、なんやかんやと、あれなんやかんやと12時でちょうどぐらいにこっちに戻ってきて、1時間半ぐらい、なんやかんやと、ちゃんと観光しましたね。はあ、でも本当見どころありましたよ。すごかった。この松光寺さん。ね、まあ、松光寺さんの共同のその観光用に無料に開放していただいているということなんでね。
ちゃんと配管料ではなく、なんだ協力料みたいな感じの扱いになったかな。で、ちゃんと、500円で来ましたんでね。うん。やはりあれですね、ちょっと話してたんですけど、こっちの方は本当に今回の台風、びっくりするぐらい、風もなくて、台風も穏やかだったらしいですね。今ちょうどね、それで、野球のね、ラジオね、聞きながらね、どうなるって聞きながら、その雨の話とかしてました。私がね、こっちの方から来たら、やっぱ飛騨の方とか、もうすごかったですよ、話してたら、こっちの方はね、ちょっとパラッと降ったぐらいだったらしいですね、昨日の晩に。全然、風もそんなになくっていう感じだったらしいですよ。これをこっちで言うのかな。しまったな、見て聞いときゃよかったな。で、焼き話して、やっぱ北陸勢が今年はね、結構早々にだったんで、そんなあたりになりましたかもしれない。まあ、みもね、今年もちょっとショックの会社でね、早々だったんでね、あらあらあらあったんですけど、支給便。よし、出る前に確認しよう、そのルート。よっしゃー、お帰りなさい、お帰りなさい、戻ってきちゃった。一日一本ユンキルパワーまで戻ってきちゃった。テヘペロ。ああ、あ、だからそこまで2位の、高岡市街まで戻っちゃうわけだから、君の方に出れそうな、そこかな？そこの曲がってで、君に出れそうかな。あ、そうじゃなくても、別にくるっと戻ってきて、その先に交差点のところに氷見って案内出てましたもんね。で、その氷見からストーンとまっすぐ行ったれば、とりあえず七尾まで出るみたいなんで、まあ、こっちですね、七尾駅かな、こうなったら。七尾駅から一応一駅だけ乗って、枕温泉に行ってみるっていうプランかな。なんでね、そんなね、かなーって感じでね、ワクワク感があまり出ていないのかというと、30面会でございます。ね。はい。それはですね、もう、和倉温泉はただの通過駅の設定になっていて分かったからなんですよね。さっきね、その時刻表見てみたらね、もうね、和倉駅で折り返しの列車も設定されてるんですけど、基本的には全部、能登鉄道の方に直通する設定になってるんですね、普通列車は。つまりそういうことですよ。うん。基本、通過駅。なんで、ターミナルコードのね、その端っこには全くなってないよという、中岡駅みたいな感じか、この前行ったところの、うん、近鉄で言うとね、直通連絡線になってたね、あそこみたいな感じだと思うんで。でね、分かったらね、行く気がね、
行く意味あんまねーってなっちゃうんだよな。ドハハハハ。